はい、どうもこんにちは、エンジン太郎です。今回からいよいよクランクシャフトの製造に入ります。クランクシャフトは、3分割します。1番2番が3番4番があとそれをつなぐ真ん中の部分っていう風に3つのパートに分かれます。まあ1回で終わればいいですけど、まあ無理でしょうね。3つに分けた理由としては、ここにつける動力伝達ギアの直径が小さいので、今回は直接入れるわけにはいかないんですよね。最初から真ん中のパートで入れとくしかないんですよね。なので3つに分けてます。まあ今考えられる利点としては、1パートが短くなることによって製造しやすくなります。問題点としては、つなぐのでどうしても歪みなどが出やすい、精度が低くなりやすいという問題がありますね。まあその辺はジグを作ってなんとか対応していきたいですね。まずは、素材ですが、素材は、前回やった実績のあるデンスバーですね。寸法が違いますが、前回 50mm のやつ使ったはずですけど、今回 60mm ですね。じゃあまずは素材のカットから進めていきます。よいしょ。よいしょ。1個目カットと、もう1個ですね。2個目と。はい、真ん中のシャフトと。はい、とりあえず必要な寸法通り切りました。まあこういう感じですね。1番2番がと3番4番が、それをつなぐセンターと。はい、ではまず1番2番のクランクシャフトからいきますか。まずは4面きれいにしなきゃですね。はい、まずこの上っ面を 5.395mm 引く感じですね。まあちょっと怖いので 5.3 まで落とせば、落として後で調整です。残った3面も余白を少し残してどんどん削っていきます。はい、とりあえず4面荒取り終わったところで、まだ少し削り代残してるので、ここから微調整をしていきます。とりあえず両端をきれいな面にしておきます。これで OK と。で、これで両端 OK と。はい、6面全部いってきたので、あとはここ3箇所穴ですね。1、2の3と。裏側も同じ位置に、対応する位置に3箇所穴と開ければ OK と。で、ここが垂直かどうかはきちんと見ないとダメだね。よし、これで OK。いった。そしたらまずセンタードリル3箇所ですね。
まず中心に1個と、これで16分にそしたらひっくり返して反対側同じようにやります。中央の穴だけ 14.5 ミリで直径 14.5 の13で開けると。ボーリングバーで開ける前にまずドリルで下穴開けときます。14.5 ぴったりにしておくとあとは調整が楽か。では開けてきます。やべ1個前の工程で測った時にメモリ読み間違えてちょっと大きくなってしまいました。なのでこれはシャフト側で調整していきます。よっしょ、これで穴開け終わり。次は荒取りだね。セット方向変えて、荒削りやってきます。よっしょ。こんな感じで不要な部分をどんどん削っていきます。これで荒取り、こっちの面からやる荒取りできたので、くるっと反転させて残り半分やってきます。はい、毛書き、目安で毛書きしてきました。これをやっとけば間違えにくいですね。でここカットここカットでここカットと。基本的に先ほどと同じような手順で加工していきます。一部 Z 軸の距離が違うという程度ですね。とにかく座標を間違えないように注意しながら進めていきます。10.5 ぐらい。まだ削りしろ残してるんで問題はないと思います。次この面とこの面をやって、そしたらこれは旋盤に移行します。今度はこの面やっていきます。
そしたら今度は反対をやると。では反対も同じように作業してきます。はい、荒取り終わりと。疲れた。まあだいたい全体的に予定寸法にはなってますね。じゃあもう一個の3番4番用のをやってきます。ただまあそっちは手順としても全く同じなので、タイムラプスで全部進めていこうと思います。似たような作業が続くとちょっと飽きてきますね。今回の作業は特に仕事終わりにやっているので、1日3時間程度しかなかなかできないんですよね。そうするとやっぱ作業しててもちょっとフラストレーションたまりますね。あと季節的にこの作業場が暑くてしょんないです。いつかチャンネル登録が10万までいったらエアコン導入しようと思ってるので、チャンネル登録よろしくお願いします。あとコメントと高評価もよろしくお願いします。とてもコメント励みになりますのでありがたいです。ぐだぐだ話してる間にタイムラプスの部分なんとか終わりそうですね。タイムラプスで見ると早くていいですね。このぐらい作業も早く進んでくれればありがたいんですけど、実際結構時間かかってます。でこんな感じで一応クランクになるように荒取りは終わりましたね。ではここから旋盤に移動してきます。まあ三方から締めてるんで取れることはないでしょう。どうしてもこの両端から押さえるのでここが狭くなっちゃうんですよね、変身してるので。なのでその対策です。ちょっと押さえると、そしたらこっち側も同じようにやっとくと、これでよしと。こんな感じでやっとかないと、信号紙で押した時にこれがこう傾くんですね。こっちに狭くなるというか。なので加工しない部分に関しては、特に変身させる時にはセンターをやる時にはこの2箇所、変身させる時にはセンターと他の部分っていう感じで、必要なところは、補強を入れて旋盤かけても大丈夫なようにしていきます。そしたら外径だね。まずは外径を約55にするんですけど、この距離が55になってるんで、削ってってギリギリこれが線上に残るぐらい、残るか残らないかのギリギリ狙っていきます。よし、じゃあこのまま削っていきます。正直不安定なつかみ方してるんで、あんまり早く送れないですね。なのでちょっとゆっくりめです。今回は結構時間かかりますね。
でちょっと線が残ってるけど、ほぼ今直径が55のはずですね。これで外周の切削終わり。次はここの1番2番のクランク軸のところですね。かなりここは変身させるので、めんどくさいところですね。歪みが出ないようにちょっとジャッキ入れながらやってきます。さてでは、クランクウェーブの一番側やってきますね。1番のとこに刺すと、正直出幅長いから怖いですね。こっち側の1段目終わったところなので、反対側行きます。ぴったり。今 14.03。ここからラッピングで 0.03 詰めて14ジャストにします。最終調整の部分は以前4気筒を作った時に作った道具をそのまんま再利用していきます。14.002。これ以上やって減ると嫌だな。こんなもんかな。そしたら、2番の加工位置にセットと。よし、これで2番が加工できるね。では2番の部分の加工をやってきますね。手順として1番の時と変わらないです。まあ位置が違うというだけですね。14.038。このぐらいでいいね。じゃあ 14.000。よし、これでよしと。そしたら次やるのはセンターですね。センターシャフト。センターシャフトやりますが、とりあえず2番が終わったので、2番にジャッキかけておきますね。そしたらセンターシャフトをやってきます。まずは太いところ、22ですね。
よし 22.03 ぴったり。ぴったりになりました。 22.00 いいね。これでセンターシャフト1個目終わりと、ここのシャフト終わりで、あとはここのシャフトですね。ここは15、ベアリングとオイルシールがつくと。もう変身して削るとこないので削って落としていいですね。多分この部分はコンロッド軸を作るのに残してた部分ですが、もう必要ないのでまとめて削っていきます。はい、やっと、太い部分の荒取り大体終わりましたね。これでもうここの四角い部分に当たり始めたので、全部を 15.03 から05ぐらいにしていきます。ちょっともうあと 0.03 くらいかな。こんなもんかな。よし、こんなもんだな。15.029、まあこれでいいでしょう。先端側のネジの部分などもこの時に作っておきます。でもネジを切るのは最後になります。よし、OK。はい、まあ大体いいでしょう。 7.91 くらいなら。はい、これで、センターシャフト部分両方ともできましたね。太いのと細いの。こっちはベアリングが入ってオイルシールがつく部分と、あとはここを削っていくんですけど、切ればつけられないんで、両センター加工無理なので四つ爪で掴んで、それでここの面きれいにしてきます。それはまあ後でやりますね。それとこっちの細い方のネジ切りも後でやっていきます。はい、1番2番側だいたい、ここまでできたので、同じとこまで3番4番側を進めていきます。手順としてはほぼ同じなので、こちらはもうタイムラプスでどんどん進めちゃいますね。
今回の加工ですが、この軸を1個作るのに約2、3時間かかります。削る時間は大したことないのですが、どうしても最後のラッピング、仕上げの作業がすごく時間を取りますね。やはり削りすぎてはいけないので慎重にやってるので、結構頻繁に止めながら計測してっていうのを繰り返します。そのため結構時間かかりますね。なので、1箇所あたりだいたい2、3時間程度。そしてクランクシャフト片側につき4箇所ずつそれがあるので、まあ、8、3、24、だいたいこれだけで24時間かかることになってしまうんですよね。専用の機械を作ればもっと簡略化できるんですけど、なかなかクランクシャフトってそうそう作る機械がないので、わざわざ専用機械を作ることもないかなと思っているんですけど、次作るときにはもう専用の機械を作って磨くとこまで一気にいけるような機械を作りたいですね。まあそれはそれで楽しいと思います。そうこうしてる間になんとかこのパートも終わりそうですね。はい、これでここまでで、両センター加工終わりですかね。あとチャックを4つ詰めにしてここにネジを作ることと、この単面少し削ることですね。こちらも同じように不要部分の切り離しと、ここの部分の少し削って厚みを整える。ではやっていきましょう。はい、まずこの単面終わりと。はい、片方の単面終わったので、もう一個も同じようにやっていきますね。よし。これでこっちが終わりましたね。よいしょ。これをつけとけば負担がちょっと減るっていう感じですね。この部分だけセンターにオイルホール必要なので、オイルの穴先に開けます。センターホール、オイルホールの途中まで最初だけできました。付け替えてもう一個の方のネジ部分作っていきます。はい、クランクシャフト1番、2番、3番、4番。こんな感じで。残った作業はカウンターウェイトの製作と、あとオイルラインを残すだけとなりました。あんまり負荷かけないように気をつけながらやってきます。ここに M8 の穴貫通、ここまで貫通ですね。見ます。まずはセンタードリルで。
ガイド穴が開いたらウエイトの部分を削っていきます。ここまで来るとやっぱクランクシャフトらしくなりましたね。はい、このまま3番4番がやってきます。だいぶクランクシャフトらしい形になりましたね。これでいよいよ2個、1番2番が3番4番ができましたね。で真ん中につくパーツがあってこんな感じでくっつくと。オイルホールは傾斜バイス使ってやるのでその準備をしてきます。1番の、こっちからやればいいね。よし、いけるね。スコープで1、2目したら軸に対して垂直な穴を開けていきます。シャフトなどの丸物に穴を開けるときにはまずエンドミルで平らな部分を1箇所作っとかないとドリルが逃げちゃいますね。まず、ここのセンターの部分ですね。途中までは穴開いています。この辺まで。なのでこれに届くようにこう穴を開けるっていう感じですね。そのためには角度をつけるので裏の0からまず 34.4 度。これ 34.4 度でいいのか。34.4 度。先ほどと同じようにエンドミルで平らな部分を作ってからドリルに切り替えていきます。こうするとドリルが逃げにくくてうまくいきます。これでうまく開いたと思います。あとは向きと角度を変えながらどんどん穴開けていきます。手順はここまでと全く同じですね。穴開け全部終了と。これで穴を開けた時手応えはあったのですが、もう一度きちんと貫通しているか確認していきます。きちんと全部貫通しているのが確認できました。これで OK ですね。最後にフライス板で削れない削り残しの部分をグラインダーで落としていきます。角になった部分も少し痛かったので、ここもついでにきれいに鳴らしておきます。はい、クランクシャフトの
制作ですけど、さすがに1本の動画で入れるのはもう無理がありましたね。なので一旦ここで切ろうと思います。延べ撮影時間が14時間ほど経ったんですよね。まあ作業時間は日数にしておよそ3週間ですけど、次回ですが、次回はセンターシャフトと呼んでるパーツから進めていきます。はい、こういうのですね。まあギアがあってスプロケがあってシャフトがあってというものです。それとあとは圧入用のジグですね、製作していきます。まあなんとか次回でうまくいけば、形になればいいんですけど、ちょっと無理だったら3本に分かれます。よし、まあなんとなくクランクシャフトっぽくはなってきましたね。こんな感じで、まあ元の鉄の丸工具ってことを考えると随分形が変わったなと思います。よし、どうもご視聴ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。